皆さんこんにちは、ネコニラでございます。まあ、今日って言ってもわからないと思うんですけど、1月の、19日に、埼玉県の坂戸市あの津田沼方面で仕事がありまして、ちょっと仕事が早く終わったんで、どっか蹴れる場所ないかなっていう形で、埼玉県の坂戸市で蹴ってきたんですよ。で、その、なんだ？そのゲームセンターの名前が、キャロム坂戸でいいのかな？はい。という場所で蹴ってきたんですけども、20クレ。500円5クレでした。で、そこで蹴ってきた、この20クレ分を開封していきたいと思います。でね、なんかね、あ、そう、2クレ目でパック切れが起きて、だからパック頭のキラと2枚目のキラまで掘ってきたんですよ。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10。 なのでこっちにはパック頭のキラがあると思います。はい、10クレ開けていきます。でね、隣で蹴ってらっしゃった方がいたんですけど、なんとそれがいつぞやのプレゼント企画で僕が当選させていただいたムニル、あのヒー監督だったんですよ。帰り際にね、あの猫ニラさんですよねって言われてはいって、僕もツイッターとかやってるんでっていう形でお話しさせていただいたんですけど、なんてびっくりしました本当に。まあ、なんか僕のツイートを見て近くにいらっしゃったみたいで来てくれたっていう形だったんですけど、3クレ目ルークショー、いやビビりましたね本当に。えってなりましたね。あ、傷ついてんな。すげえ傷ついてる。4クレ目。このパックのキラ全部傷ついてるとかないよね。ラベッシ。あ、大丈夫だ。はい、ラベッシです。5クレ目。まだキラじゃないな。イジャラメンディですね。 1.0 のイジャラメンディ。6クレ目なんで、パック頭から4クレ目ですね。これかあれ、これっぽいな、キラこれっぽいですね。これちょっと最後開けますか。これが7クレ目ですね。クアドラード。8クレ目。ブロゾビッチ。これは追加。はい。9クレ目。ラウル・ガルシア。はい、ラスト10クレ目。よいしょ。ランパード。ランパードで、これがキラです。おそらく。もうだから、あとね、ほんとね、蹴れて、2、3回 ?1、2回もしかしたらこの20クレ、今日の今のこの10クレと、この次の動画のこの10クレがラストになる可能性もありますね。いきます。何が出る？え？エデンアザール。マジで10番だよ。10番ってことはベルギーじゃないよね。ベルギー、あの BES じゃない方ですよね。マジで、え？自由で？自由の騎士？わあ！マジで？出たー！マジで言ってんの？うわ！すげえ！
やっぱこれ、あの最近思うんですよ、こうね、行ったことないゲームセンターとかに行くと弾ける、マジですげえ。そんなことあんの？出ました、アザール、自由の騎士、マジで？うわ、ちょっと待って、アザールのさあ配列ってどうなの？まあ、いや、ちょっと後で見ましょう。はい、ということで今回は出ました、ベストミッドフィールドアザール2枚目の地引きです。ありがとうございます。またこっちね、こっち開けていきますんで、よろしくお願いします。さよなら。